こんにちは、磨き屋夢工房大島です。今日はですね、修理のご案内をしたいと思います。最近ですね、仕事で使ってるんだけど1日2日しか開けられないとか、どうにか2日だな、1日でどうにかならないとご相談いただければ、仕事で使ってる車短時間で直したい、ご相談ください。どんな風に直すか、どういう風に直すか、いろいろとご案内ご提案したいと思います。お問い合わせは LINE アットでお願いします。